皆さんこんにちは、マシンガン山北です。はい、今日もですね、あの野球のお話をさせていただきたいなと思っております。よろしくお願いします。もうすぐね、後半戦も始まりですね、ちょっと私がね、今回ね、ちょっと注目してるのがですね、じゃん、7月31日です。この数字が分かる方いらっしゃると思うんですけど、実はですね、2022年のですね、トレード期間っていうのがですね、7月の31日までなんですよ。その中で私は後半戦ですね、活発的にですね、もう水面下でもしかしたらね、トレードとかですね、なんか移籍のお話は合ってるのかなっていう風なね、感じがします。つい1ヶ月前ですね、ビッグボスが7対7のですね、トレードをしたいとかですね、まあいろんな憶測がね、飛び舞うね、今日この頃なんですけど、私なりにですね、まあこの選手もしかしたらトレードになるんじゃないかなっていうね、ちょっとお話をしてもらいたい、したいなと思っております。まずですね、ちょっと待ってくださいね、私もペンをちょっと用意しますね。いろいろとノート書いてるんですよ。はい、まずですね、阪神の高山外野手、まあ、2016年のですね、新人王30歳で、北条選手、ショート、金本監督時代のですね、金本選手の推しの選手だったです。でですね、まあこの北条選手に限っては、今内野手の方がですね、糸原、中野っていうですね、絶対的な二遊間がいて、まあちょっと現状だったら、ちょっと北条選手はもうちょっと出番がなく厳しいのかな。もしくは高山選手もですね、今糸井選手、もしくはですね、佐藤選手などを、ね、守っておりまして、次世代にですね、履正社高校の井上選手とかいて、もう高山選手もちょっともう30歳で厳しいのかなっていう風な部分も私は見ております。その中で私はですね、阪神の高山選手がひょっとしたらですね、ひょっとするんじゃないかっていう球団をですね、考えました。じゃん、ソフトバンクホークスです。ソフトバンクホークスはですね、よく阪神さんとですね、トレードとかですね、まあちょっと移籍とかしてるんですけど、例えば梶谷廉投手、もしくはですね、渡辺投手、まあ、交流戦で梶谷選手、渡辺選手投げました。もしくはですね、二保選手で、前引退はしましたけど、中田健一投手ね、いろいろね、阪神にですね、行くんですよ。はい、でその中で私はですね、もしも高山選手を取るならっていう話をすると、なぜかというとですね、ホークスには柳町選手とかですね、まあ正木選手、まあ正子選手とか、いろんなね、外野手いるんですけど、まあ栗原選手、上林選手がちょっと怪我っていうところで、左の外野手がいない、もしくは牧原選手は本職は内野手、柳田選手がちょっとそこまで今調子が上がってきてない、もしくはグラシアル選手が外野で守ってもっていうところを考えるとですね、高山選手はですね、30歳で左の外野手っていうところで、もともと秋山選手もですね、まあ、NLB、レッツにいた秋山選手を取ろうとしたぐらいだからですね、高山選手可能性あるんじゃないかなと思ってます。その候補にですね、私はですね、右のですね、正子選手、右板、もしくはですね、まあ、ホークス、まあ、育成からですね、変則左腕でですね、大竹選手、まあ、大竹選手、もしくはですね、正子選手、この2人と、もしくは高山選手、まあ、正子選手、高山選手の、まあ、阪神とホークスの友情トレード、もしくは大竹投手と高山選手のですね、トレードっていうところがあるんじゃないかなっていうふうに見ております。もしくはですね、私はですね、今度は日本ハムなんですけど、日本ハムの方が今、宇佐美捕手頑張って、まあ、清水選手とかずっと出てないんですよね。まあ、そういったところを見てですね、私は絶対的な捕手がもう一枚欲しいんじゃないかなっていうところで、巨人の小林誠司選手あるのかなっていう風に見てます。日本ハムあるのかなって。でその時にですね、日本ハムがですね、誰を出すかっていうところになってくるんですよ。そしたら今坂本選手がショートでね、ちょっと怪我もしまして、まあショートで守るんでしょうけど、まあ将来的なことを考えるとですね、ファーストに行くのかなって見てます。で来年ですね、もしかしたら FA で西武の方からですね、私の方は殿崎選手が行くんじゃないかと見て、まあ将来的には吉川選手がショート、そしたら私はショートの控えとして、広岡選手もちょっとね、ヤクルトから来た広岡選手も期待はしてるんですけど、 中島選手、日本ハムの 中島拓也選手ですね、まあ、ショート、まあ、こちらと、もしくはもう一人外野手ということで、まあ巨人と日本ハムもつながりがあるということで、まあ、両外国人がまあ来年いるかいないかちょっとわからない、まあ、ウィーラー選手とかですね、いろんないるんですけど、浅間選手外野手がですね、まあ、もしくは中島選手、浅間選手と小林捕手あるのかなっていうふうに私は見ております。もしくはですね、巨人だったらですね、まあ、3拍子揃って足の速い重信選手、もしくはですね、左の中継ぎで戸根選手っていう方がいます。もしくは戸根、重信、浅間、中島、
小林 あるのかなって見てます。もしくはですね、やっぱ戸根選手はあの、ね、左の中継ぎっていうところでビッグボス好みのですね、まあ、今宮西選手はちょっと調子が悪い、もしくはね左の中継ぎを強化っていうところで戸根選手はもってこいの投手じゃないかなと思ってます。で3秒揃った外野手ってことで、まあ、磯畑選手はどこまでねちょっと戻ってくるかわからないんですけど、足の速い外野手っていうことでビッグボス好みなんで、巨人と日本ハムだったら戸根選手、重信選手、もしくはですね、あの、まあ、日本ハムで中島、浅間、小林っていうことがあるのかなっていうふうに見ております。もしくはですね、同一球団の、ね、トレードはないと思うんですけど、私はですね、逆にちょっと注目してるのが、まあ、そうですね、ホークスも高田選手っていうのがいまして、30歳。まあ、牧原、リチャード、野村、三森っていう内野手がいて、高田選手も30歳で守備に関してはもう、めちゃくちゃうまいんですよね。まあ、高田選手もちょっと余剰に出てくるのかなっていうふうに見ております。まだ引退するには早いかな。もしくはロッテでいったら成田ね投手、左の左腕ですね。で平沢ショート、もしくはですね、皆さん忘れてません、アジャ井上選手、はい、2年連続24本ホームラン打ったですね、あの長距離砲です。最近ちょっと出てきませんけど、もしくは井上、平沢、成田っていうですね、このビッグネームがあってですね、私はトレードあるのかなっていうふうに見ております。まあ、交互期待なんですけど、で私は個人的にですね、まあ、ちょっとねこれちょっとどうなんかな、私もですねホークス戦で、あのホークスと阪神戦で藤浪投手がですね中継ぎで出てきたんですよ。普通に160出てましたよね。で150後半ですよ。もう28歳で10年間ですね、まあ、最初の3年間は頑張ってました。でその後ね、みんながなんかいろいろ言ったり、イップスだ、トレードだ、廃止転換だとかいろいろ言って、中継ぎに本来収まる投手じゃありません。トレードで他球団に出すか、思い切ってですね、私はメジャーに挑戦もありなのかなっていうふうに見てます。藤浪投手、私は個人的にあの楽しみな投手っていうところもありまして、ぜひですね、私は逆に阪神の後半戦のキーマンは藤浪投手じゃないかなっていう思ってるところもあります。そういったところで7月31日までですね、トレードの方がですねたくさん多分あると思うんですよね。っていうところを考えてですね、私は7月31日までの期間にどれだけのね、あの球団がトレード、トレード、トレード、またこれもトレードっていうぐらいですね、あの活発にやっていくんじゃないかなと。サッカーはですねトレード、移籍、海外移籍とか結構あるんですよ。で野球ぐらいなんですよね。でメジャーでもですね結構トレード、移籍、同じ球団にいることは、まあ、いいことだと思うんですけど、やっぱねその活躍の場をもっと与えていいのかな。例えば今2軍、3軍、育成、もしくはね今独立リーグといろいろ交流とかもいろいろある中で、プロ野球の1軍、例えばホークスだったら2チームできるぐらいの戦力があるんですよね。まあ、そういった中で私はトレード活発にしてもいいのかなと思っております。そういったことで7月31日まで目が離せません。プロ野球のトレードということでですね、今回ちょっと私なりに予想をしてみました。まあね、このチャンネルを見た方、ぜひですねマシンガンアウトゴーイングチャンネル、チャンネル登録、もしくはですねコメント、いいねマーク、ぜひねいただけたらですね、マシンガンも励みになりますので、ぜひ皆さんですね、あのトレードの時、トレードが終わった、もしあった、終わった後にですね、あの時、あ、そういえばマシンガン、こういったこと言いよったなっていうことをですね、少しでも頭の片隅に残してもらったら嬉しいんで、今日はこのぐらいでお話を終わらせていただきますので、ありがとうございました。